昔々あるところに、悪逆非道の王国の頂点に君臨するは、弱い14の王女様、絢爛豪華な調度銀、顔もよく見た召使い、愛馬の名前はジョセリーヌ、すべてがすべて彼女のもの。お金が足りなくなったなら、不眠ども悲しも認め、私に逆らう者たちは、粛清してしまえ。さあ、傷の好きなさり。悪の花、仮面に咲く、鮮やかな色を見て、ままみの哀れな雑草は、妖風と波朽ちてゆく。暴君王女が恋するは、海の向こうの青い人。だけども、彼は民国の、緑の女に一目惚れ、嫉妬に狂うた王女様。アムギ大臣を呼び出して、静かな声で言いました。緑の国を滅ぼしなさい。幾多の家が焼き払われ、幾多の命が消えてゆく。苦しむ人々の嘆きは、王女には届かない。あら、お月の時間だわ。悪の花、仮面に咲く。苦しい色を見て、とても美しい花なのに、ああ、トゲが多すぎてたまれない。悪の王女を倒すべく、ついに人々は立ち上がる。向こうの彼らを率いるは、赤き鎧の女剣士、角に積もったその怒り、国全体を包み込んだ、長年の戦で疲れた、兵士たちなど敵ではない。ついに王宮は囲まれて、家臣たちも逃げ出した、可愛く可憐な王女様。ついに捕らえられた。悪の花、仮面に咲く。悲しげな色を見て、彼女の影の楽園は、もよくも儚く崩れてく。昔々あるところに、悪逆非道の王国の、頂点に君臨してた、弱い14の王女様。処刑の時間は午後3時、妖怪の鐘が鳴る時間。王女と呼ばれたその人は、瞳の親で何を思う。ついにその時はやってきて、終わりを告げる鐘が鳴る。民衆などには目もくれず、彼女はこう言った。あら、お月の時間だわ。悪の花、仮面に散る。鮮やかな色を見て、もちろん人々はこう語る。彼女はまさに悪の娘。